ております。キッズ食べてるのにお世話になっております。200円でこのマシュマロスクイーズを、マシュマロスクイーズ見えます？こちらをですねちょっと狙ってみようかな。ちょっとねピンクがいけそうな気がするんですよね。あーダメだ。なんかねこれサトチンさんもやってたらしいんですよね。なのでちょっと手前の黄色バナナ味ってやつをちょっと最後100円やってみたいと思います。うまくいけたらいいな。この辺ですかね。あーダメだった、ごめんなさい、失敗しました。またチャレンジします。僕が春一で、まあ、先ほども撮ったんですけども、マシュマロ君は200円で失敗、そして餃子ポーチを見つけたのに200円、でちょっと手前のを餃子ポーチくん、サコチンさんはやってないですよね。サコチンさんあの人はスクイーズ専門ですもんね。どうだ、ペロリンチョ、あよくなかったですか今のね。あとちょいでペロリンチョいきそうだったんですけどね。もう一回、ワンモチャンス、ワンモチャンス。あーちょっと手前すぎた、手前がちょっとレバーを離しちゃった。あーダメか、もう400円使ってるんだよね。400円使ってるんだよ、そんなのしたことね。もう残り最後の、見えるかな、最後の100円、もうこうなったらもう一番右、そう真横になってる右、こいつをがっつりこの辺でいけないでしょうか。なんなんだ、朝からダメです。ちょっとね外見で6回もやりたくないので、ちょっとね両替機がちょうど真後ろに、両替してくださいと言わないです。私も500円玉を打ち込んでて、そしてこの餃子に戻ってくる、これで500円目ですね。このポーチには300円、あのスクイーズには200円使ってるんで、どうでしょう。あーダメだ、もういくら使ったか分かんないです。あーもう600円使ってます。1000円細かいのあったんで、100円の真ん中の場合あったんで、じゃあ真ん中の行きますか。真ん中の餃子の王将、真ん中ですよ。ふんわりポーチですよ、ふんわりポーチ、ペロリンチョ。あー舐めて終わりですね。やっぱ右ですね。もう残り200円しかない。 Try again, try again ですよ。ここでゴーだ、いいとこ挟んでるんじゃないですか。そして起き上がってダメだこりゃ。今日ココイチっていうとこないですね。いい店がないですね。ほんと店はないです。あーもう店はないです、ごめんなさい。もう100円でこれもう勘弁。Let's try again。 もうここで引っ張ってくる、あの袋を開けるところあるんですよ、そこを引っ張ってくるっていうね。くるりんぱしました、もうやる気なくなりました。また次回の動画でお会いしましょう。